滋賀県によると、昨日東近江市の養鶏場から多くの鶏が死んでいると連絡があり、検査をしたところ鳥インフルエンザが検出されました。致死率の高い高病原性鳥インフルエンザとみられます。検査結果を受け、滋賀県は今朝から養鶏場の鶏およそ1万1000羽の殺処分を行っています。またこの養鶏場を中心に半径10キロ以内からの鶏や卵の出荷を禁止しています。滋賀県の養鶏場で鳥インフルエンザが確認されたのは初めてです。関西では先月25日以降、兵庫、奈良、和歌山の養鶏場でも鳥インフルエンザの検出が相次いでいます。